この輪切り書きましょうかね。19回の、ね、どっちも第4問ですね。第4問と、あとは、26回ね。26回の第4問です。なんですけど、ね、この2つ、ね、この2つなんですけど、ランク的に言ったら、今日喋ったのは A ランクね。今日喋ったやつもしっかりと押さえていただきたいというところなんですよね。で、B ランクです、これね。19回は。で、26回 C ランクですね。C ランク。うん。これ出すかっていうレベルで出てきましたね。うん。そう。何回も見ますけど、難しくはないですよ。全然ね。難しくはないんですけど、2勝1球で比べるとね。2勝1球とか、公認会計士の単独式で比べると難しくはないんですけど、一応基本ベースの問題であるんですけど、ただその基本自体が難しいっていうね。取り替え投資ってやつね。特にね。うん。だからもう C ランクなんですよ。これ取り替え投資って言います。取り替え投資ね。でこっちはリースか購入かっていうんですけどね、こういう論点なんですよ。一応ね、念のためしゃべるとね、リースをして、例えば機械をリースにするか、それとも例えばコピー機を、ね、リースにするのか、それともコピー機買っちまうのか、どっちにするかなみたいな、どっちが得かなっていうのがこっち の意思決定だし、26回の方がですね、これは今までね、例えば古い洗濯機使ってたんだけど、ちょっと新しい洗濯機に取り替えかみたいなね、うん、で新しい洗濯機に取り替えるときに、まあ確かにお金かかるんだけど、ね、お金かかっちゃうんだけどね、電気代は安くなるとかね、あれじゃないですか。ね、うん、でも、古い洗濯機は確かに取り替えないとお金かかんねえんだけど、なんか電気代がかさむよね、つってね。うん、電気食う洗濯機だよね、みたいな。炊飯器で別にいいんですけど、車でも何でもいいですけどね。うん、そんな感じで、計算をするんですよ。26回ってね。そう。だから、古いそのままのね、機械を使ってた方がいいのか、それとも新しい機械に変えちゃった方がいいのかなっていう意思決定するのがこの取り替え投資って言うんですよ。ね。で、リースか購入かね、今言ったようにコピー機をね、例えば買った方がいいのか、リースした方がいいのかとかね。うん、あと、車両です。車ね、営業車ね。営業車をリースでやった方がいいのか、それとも自家用車として買っちゃった方がいいのかなとかね。うん、そこら辺の計算を、数字を拾ってきてやるのが、この設備投資の意思決定の一部なんですよ。ね。で、2勝1級にはこれ普通に出ます。当たり前です、これ、ね。2勝1級になると当たり前なんですよ、これ。この論点ね。だから、すごくね、僕もこれ解きましたけど、2勝1級に比べるとすげえ楽です、はっきり言って。ね。1級に比べるとね。うん。ただ、建設業経理士っていう観点でいくと、ちょっとやりすぎじゃねえかなっていうふうに僕は思いました。これはね。うん。特にこれね。26回は。ね。っていうことです。ただね、僕の講義ではやりますよ。当たり前ですけどね。うん、僕の講義の中ではこれもちろん扱いますから、ね、むしろこれがメイン論点なんですよ、僕のやつは。26回のね、まあ、一番難しいです。建設業の経理士の、ね、設備投資の経済性計算の中でも最も難しいね、最も難しいこれです。これができちゃったら他のやつ本当楽ですからね。うん、本当バカみたいに楽だというのがこの26回の取り返し投資の話なんですけど、これは僕たっぷり喋りますから、僕の講義ではね。うん、そうだから安心してくださいね。もちろん、ね、僕の講座を受けてる方はね、全然ね、建設経理士1級で僕の受講生の方も全然問題ないです。こっちどっち出る人は何にも問題ないし、なおかつね、今後ね、もっと難しいやつが出る可能性あります。これが出てきちゃったんでね、26回でしょ、比較的新しいんですよ、これ。今度28回ですからね。うん、だから取り替え投資を26回に出してきたっていうことはですね、ちょっとそろそろ建設業経理士1級の受験生さんと、ちょっと設備投資もね、今まであんまりひねりは入れてなかったけど、まあ限界としてリースか購入かぐらいでね、ちょっとひねりをしてきたんだけども、ちょっとね、もうちょっと難しいやつ出すから、ちょっと勉強してくださいよねっていうメッセージだと僕思いましたね。この26回の第4問出してきた時はね、取り替え投資が出てきたんだと思いましたからね。うん、だからね、何個も言って申し訳ないんですけど、日商1級とかに比べると本当楽なんですよ。この問題ね。建設業経理士1級のこの26回のね、内容は本当楽なんですけど、建設業経理士1級という立場からすると、相当ちょっと難易度が高いと思います、これ。だからどうでしょうね。多分みんなできなかったんでしょうね、おそらくね、これね。26回の内容は多分みんな壊滅だと思います。おそらくね。うん。で、この問題は皆さんおそらく対策をするでしょう。ね、この問題自体はね。今のね、建設経理士1級の受験生さんは多分対策はすると思います。この問題ね。でも、これよりちょっと突っ込んだ話になると、多分みんなやってないだろうし、
仮に出てきたとしたらできないでしょうね。うん、そう。でもうちょっと難しいタイプもやっぱりあるんですよ。ね。でもね、僕の講座の場合はそれももちろん扱いますからね。うん、だから全く関係なく、今後ね、難しい設備投資が出てきたとしてもね、また侍塾の後藤明珠の講義受けてる人はまあ全然関係ねえと。あ、なんだ、そんなのですかと。ね、大丈夫ですよ、講義でやってますから、みたいな感じの、うん、レベルはやろうと僕はね、考えてレジュメ作ってますからね。だからそこは僕は、うん、僕の受講生は全然問題なくできてますから。僕はそれは心配はしてないんですけどね。うん、ただね、建設業研修1級というね、試験で、立場で見ると、うん、ちょっとね、これが出てきたっていうのはね、ちょっとこれはね、メッセージですから、試験員のね。うん、ちょっと設備投資の計算性計算も今後はちょっと難しくなる可能性が十分高いと僕は思っております。ね。はい。だからね、ここはしっかりとね、対策はしてほしいなと思いますね。設備投資の試験というね。はい。ということでね、以上、今回はね、24回の問2、問3ですね、の説明をしました。ね。で、以後ね、20回の第4問と、ね、16回の第3問、一回チャレンジしてみてください。多分、だいぶ楽に見えます。ね、これやった後だから、ね。そう。ただ、これはまだね、うん、僕の講義の方で扱いますんでね。僕の講座ね。の方で扱いますんで、とりあえず今の時点ではほっといた方がいいかなと、いうふうに思います。ね。で、僕の講義が終わった後ね、に、改めてね、こちらの方を聞いて、ね、僕の講義ね、聞いて、その後に19回のね、第4問とか、26回の第4問、多分取り掛かるとスムーズに解けますから。ね。そうすると時間が、節約できますからね。今取り掛かっちゃうと時間ばっかりかかっちゃって、わけわかんねえっていうふうになってしまいますから、ね、僕の講義受ける前ですから、今の段階ね。うん。だから僕の講義が受け終わったらね、この話もすごく楽になるんで、講義終わってからね、この2つには手を出すようにしてみてください。はい。ということでね、以上。8本目のね、過去問解説との動画ということでした。はい。じゃあ、頑張ってください。